怪獣万が一メカゴジラプロジェクトゴジラ対メカゴジラ初登場セット2。先日こちらをご紹介しましたが、今回はついに届きました。それが怪獣万が一メカゴジラプロジェクトゴジラ対メカゴジラ初登場セット1偽ゴジラ。はい、というわけでついに届きました。まあね、この怪獣万が一メカゴジラプロジェクトというのはどういうことかというと、1974年に公開されたゴジラ対メカゴジラの中で偽ゴジラがメカゴジラになるシーン、あの有名で印象的なシーンを再現した前代未聞のフィギュアシリーズとなってます。マニアックっていうかね、前も言ったんだけど、この怪獣万が一シリーズはね、箱がめちゃくちゃかっこいいんだよな。こうね、背面は緑色になってて、やばいな、フィギュア見たくなってくるな。ちょっと待って、これは本物のゴジラの方かな、おそらくだけど。これね、っていうかこのスチール写真がこう全面にさ、箱に使われてんのめちゃくちゃテンション上がるな。箱がやっぱ素晴らしいんですよ。上側もね、めちゃくちゃかっこよくない？これデザイン性がほんと高い。裏側もね、ゴジラのでっかい口と手があったりとかね。ちなみに販売元はブラックホール第3惑星ではなく株式会社バンダイです。こう前回の箱と並べただけでもめちゃくちゃテンション上がるんだけどやっぱかっこいいわ。残しといてよかった。では待望のセット1開封していきましょう。もう1が後に来るっていうねこれも前代未聞だと思うわ。ズッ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 、逆さになっているではまずは偽ゴジラ。はい、こちらですね、ゴジラ対メカゴジラに登場する地球侵略を目論むブラックホール第3惑星人が作ったメカゴジラが偽装したゴジラで、その名の通り偽ゴジラ。ゴジラの下僕のアンギラスの口を裂いた後、本物のゴジラと相まみえます。はい、こちら高さは20センチほど、幅は10センチほど、奥行きは22センチほどになります。いくら偽装しようが素材は PVC でめちゃくちゃ軽いです。では偽ゴジラ、細かい部分見ていきましょう。まずね、フィギュア自体は結構ボリュームがあって、最近のムービーモンスターシリーズと比べても大きいし、ゴジラのモンスターズと比べてもだいぶボリュームがあります。ただ同シリーズの化ける前のメカゴジラと比較すると若干ちっちゃいんですよね。わかりますかね。こんな感じ、1センチ弱ちっちゃいかな。でこれね、メカゴジラとゴジラって両方とも50メートル設定なんですけど、これ実はね、着ぐるみで比較するとゴジラの方が若干ちっちゃいんですよ。それに偽ゴジラがメカゴジラになるシーンを確認すると、若干ね、こうね、サイズ感がね、メカゴジラの方が大きいのが確認できるんですよ。この足の付け根を確認したりとかするとサイズ感は同じなんだよね。なので造形物としての構造上、メカゴジラの方が若干大きくなったのかなと推測します。ではまず顔を見ていきましょうあれ、ゴジラってこんな顔だったっけなって思われた方いるかもしれません。それもそのはず、本物のゴジラの顔はこちらなんですよ。いや、安心と信頼のゴジラですね。もう本当にミニラが成長したんじゃないかなって思ってしまうほどの愛嬌のある可愛いお顔をしてます。これはね、ゴジラ対メカゴジラに登場した本物のゴジラで、昔のムービーモンスターシリーズでちょっとちっちゃいんですけど、顔がね全然違うわけですよ。偽ゴジラののっぺり感半端ないでしょでね、これ実はね、偽ゴジラって最初はね、このルックスで登場したんですよ。なんだけれども、このアンギラスと戦ってる途中で、正確に言うとバシャーンってアンギラスが攻撃して、それによってここの肩のメカがあらわになった後からはこのルックスになんか変わったんですよねちょいちょいね、このゴジラに変わる時もあるんだけど、基本こっちのブサイクゴジラになるんですよ。でその後またこのゴジラになるんだけれども、本物のゴジラが現れて対面した瞬間にこのゴジラに変わるんですよねこれはね、最初は見ている人を騙すっていうのと、本物のゴジラが現れた時の差別化っていう意味でこのフォルムになったんじゃないかなと思います。やっぱりね、ごちゃごちゃになってこっちの顔の印象の人もねいると思うんですよね。こういうねからくりがあったんです。だからこうすごく特徴を捉えてあるんですよね。なんだろう、この目に覇気のない感じ魂が入ってない感じ、すごくいい。もっとね気味の悪い顔だったような気もしないでもないけど、すごくこうね、特徴を捉えてますね。横から見るとちょっと似てるんだけどね、この口周りのふにゃふにゃ感が足りないですよね。生物感が足りなくて、
本当にロボットっていう感じがします。なんかアトラクション用のスーツとかになったんですよね、このゴジラは。もう本当に子供騙しじゃん。さすが怪獣万が一という造形ですよね。この歯の彩色とかも丁寧なんだけど、ちょっと作り物っぽい感じとかがしてすごくいいですね。中のベロとかもしっかり造形彩色されてますね。この首周りとかも若干こう硬い感じするよね。柔軟性がないというか。そしてこのね、上半身ちょっと動かしますが、ここスペースチタニウムが丸見えだぞ。アンギラスとゴジラとの戦いで皮膚が剥がれてメカゴジラの本体があらわになってますね。いや、いいね。そして左側にもがっつり剥がれてますこう実際のメカゴジラと比較するとちょっと肩の造形とかが違うんだよね。もうほんと剥がれた用の造形になってるのかな。そして今回の方には光沢がありますね。この光沢によってこの皮膚部分とメカ部分のメリハリがこうね効いてて非常に映えてます。ただね、このゴジラの皮膚の表面とかはめちゃくちゃねリアルです。相変わらずちょっとモールド強めで好きです。なんか昭和ゴジラってやっぱりこの辺の突起とかがね大きいイメージがあるな。この辺の偽ゴジラの手をこうまじまじ見るのってなかなかないねちなみにね、腕はこんな感じで動かせますが、当然ながらねここのメカ部分はずれるのでこんな感じで定位置の方がいいと思います。これでも面白いけどね。いやでもこの辺のモールドめちゃくちゃいいな。好みだ。で胴体とかもややこう寸胴な感じがするというかね、のっぺりしてるような印象を受けます。この辺がやっぱ偽ゴジラなんだね。この辺の中央の縦ラインとかはすごくゴジラなんだけど、この辺の吹き出物のようなブツブツ感とかはめちゃくちゃリアルですね。いやー、造形師さんさすがだな。というかブラックホール第三惑星人頑張ったなそして下半身、心なしかやっぱり動きがなくて硬い感じがしますね。奥に見えるぞメカがただ表面はやっぱりゴジラですね。すごい。足がぷっくりしていて可愛い。この辺の爪の感じとかも若干やっぱりロボット感があります。本当になんとなくですけどね。ただ爪の周りのグラデーションとかも結構凝ってますね。ちなみにムービーモンスターシリーズのと比べるとやっぱりモールドとかは若干細かいですね。お腹部分とかはよりそれが顕著に現れてるかな。ただグラデーションとかはこっち結構かかってるし、これ当時めっちゃ安かったんでしょ。これちょっと偽ゴジラを見て首をかしげてる感じにも見えるし、本当に再現度高いんだよね。いやこれも素晴らしいフィギュアだね。ちなみに足も腕同様こんな感じでね動かすことができます。前だけですね。後ろはここね尻尾がつっかえてこれ以上下がりません。そしてこの背びれ、この背びれはマットなシルバー彩色にこの中央部分が黒くグラデーションかかってる感じですね。ここは本当にゴジラと同じなのかな。形的に本当にゴジラっていう感じがします。こんな感じでしっかり奥もシルバー彩色されてますね。マットっていうのがいいね。ゴジラ1974の背びれってもうちょっとこれが下にあったような気もしたけど、どうなんだろう。でもちょっと配列が違うね。本物のゴジラの方は一番大きい背びれが上から3つ目についていて、偽物のゴジラの方は一番大きい背びれが上から2つ目についてますね。微妙な違い。フィギュアで分かることいろいろあって面白いですね。てかブラックホール第三惑星人はそこもしっかり再現しろよって思うけどね。設計士がやっぱりね甘かったんだろうね、爪が。よし、そして尻尾はこんな感じで続いていきます。ちょっと体に対して長めな感じがしますね。いやーこんな感じですね。ここもこんな感じでシルバー彩色がビョーンと真ん中にね施されてますね。尻尾は若干こんな感じで振ることができますが、そんなに角度をつけるようなものでもないですね。そして裏側、右足はこんな感じで左足の裏にはロゴが入れられています。で尻尾の裏側もねしっかりこんな感じで造形されているんですが、こんな感じでねちょっと平らになってて、ここで支えて自立させる感じですね。なのでこうね尻尾を浮かした状態で自立させることはこれね多分できないと思います。なので若干こう分かります？後ろにこう重心がいった状態になるんだよね。ここの足がちょっと浮く感じ分かりますかね。でもこれね前足をめっちゃ前に向けたらこんな感じで自立させることはできますね。ただちょっとフ
フィギュアのコンセプトとずれてるのでどうかなって感じだけど、まあでもアンギラスと戦わせるようなポージングとしてはいいかもしれないね。あ、これはこれで面白いね。で思ったんだけど、最初のこのゴジラの箱ってこんな感じで背景にすればこう偽ゴジラとゴジラが対峙してるシーンを再現できるんだね。なるほど、そういう使い方があったんだね。これいいね。ちょっとこのソフビだと若干ちっちゃいからね、これでもいいわけですよ。あ、いいね。あ、これいいね、本当に。いや、こういう遊び心非常にいいです。はい、というわけでさすが完成度が高いといった感じなんだけど、続いて見ていきましょうか。こちら、偽ゴジラ段階2。はい、こちらは先ほどの偽ゴジラがメカゴジラに変化する間の状態で下から炎に包まれ、まさにこう変化し始めた時の状態ですね。この直後、記念すべき最初のメカゴジラが姿をあらわにします。はい、こちらサイズは先ほどの偽ゴジラ第1段階と全く同じですね。で顔面もまあ個体差はあると思うんだけど、全く同じ作りになってると思います。っていうかなんかちょっと気持ち悪いね。でまず違うのはこの腕ですね。この偽ゴジラは変化するときこんな感じで両腕を下にプラーンと下げるんだよね。そのポーズが再現されています。こんな感じでプラーンと下げてるんだよね。わあ、いいな。ただここのメカは依然としてね造形されてますね。左肩のここもねしっかりとむき出しになってますね。はい、こんな感じでダラーンとなってます。うわー、いいね。ここの彩色ね。先ほども言った通り下から炎にブワーって包まれてすごい光を放つんですよね。それが再現されてるんですよね。ググググググーって炎が上がってくるんだけれども、そのまさに途中ですよね。ここの境目のグラデーションとかが本当に絶妙で自然なんだよね。芸術だよこれ。すごい。ここのね腕もそうだけど、うわーすげえな。ちょっと上上げさせてもらうと、ここすごい。でね、これ前回のメカゴジラ同様クリア成形になってて、その内側にラメがびっしりこう敷き詰められてるんですよね。前回よりもなんかキメが細かい感じするな。前回のメカゴジラの足と比較、この辺のグラデーションはちょっと別として、この表面のモールドが今回のゴジラの方がこう分かりますかね、激しいから、その分こう非常に奥行きがあって立体的になってるんだよね。それによってこのキメの細かさが非常に目立ってます。メカゴジラの方はちょっとツルツルしてるからね、若干こう平面的な感じするけど、なんかこうアルミっぽい感じかな。で劇中の実際の光らせ方もアルミ箔に仕込んだフラッシュを一斉にバーって光らせてるらしいので、こうなんだろう、非常にこうマッチしてますよね。素晴らしいなと思います。で手の先のこの辺はねラメがなくて分かりますかね、クリアなんですよね。この辺のなんか神秘的な感じすごく好き。こうやって後ろにかざすとしっかりクリア成形だってのも分かりますよね。いやすごいなこの彩色で、それがこう後ろにも続いていて、見事にねここから下がクリアラメ彩色になってますね。あ、見て、ここ微妙に上の方は黒っぽい残ってるね、わずかに。でも本当に今回は一色っていう感じですね。でも本当にこうピカーンって光ってる感じしますよね。眩しいもん見てて。この自然な移り変わりが非常にいいよね。でもこうやって見るとメカゴジラ感あるね。いいね。はい、裏側を見るとつるっとしてるのでよりラメ感が分かりやすいですね。左足にはロゴと、ここも先ほどの偽ゴジラ同様ちょっとね平面になっていて支えにできるようになってますね。はい、そしてこちら、いやーちょっと待って、これは面白いぞ。おーすごい。この光に包まれて完全にメカゴジラかってなった瞬間ですね。そして包まれた炎が下に下がって完全にメカゴジラの上半身があらわになってメカゴジラの誕生完成。うわやばいこれ。ブサイクゴジラが炎に包まれ始め、そして全身が炎に包まれメカゴジラが姿をあらわにする。ほんとなんか感無量というか、買ってよかったって心底思った。これやばいな。なんかこの感動はちょっとね、めっちゃ味わってほしいな、見てる人にも。やっぱりねこの3つだけだったらちょっとやっぱ当然ながら消化不良だったんですよ。並べるとこれすごいね。そして改めてバカな企画ですね。
はい、そんな感じで今回は本当に感動しました。一つ一つのフィギュアももちろんね、素晴らしいんですよ、出来がね。なんだけど、5つ揃って力が発揮されるっていうか、パワーがドーンと出るというか、どれも欠けちゃいけないんですよ、これは。スマップ、桃色黒、ゴレンジャーのように。いやでもね、冗談抜きで、前半3つ見た時は、ちょっとやりすぎなんじゃないかなって思ったんだけど、偽ゴジラ2体加わったら、やっぱりギュッと締まったし、このフィギュアの意味ができたというかね、5体で1つのフィギュアなんだなっていうことが分かりました。そんな感じでね、この怪獣挽回時シリーズ、続いては、なんと、某ジャガーというね、またその次も気になりますよね。とにかくぶっ飛んだことをね、やり続けていってほしいなと、そう切に願います。はい、そんな感じで今回もご視聴いただきありがとうございました。それではまた Thank you for watching.